本多忠勝、彼は徳川家康の中心で豪僧とんぼ切りとともに戦場を馳せていた。元亀元年、家康の同盟者織田信長は浅井朝倉らの旧勢力と対立。豪を煮やした信長は浅井領姉川に進出。家康も盟友として参陣する。 多勢の織田が当たるは小勢の浅井、一方徳川は自軍に3倍する朝倉と戦わねばならなかった。文化のごとき敵に対し忠勝が語るべき言葉はただ武だけであった。 戦場に立たば兵の高もとより意味なし。第1話 姉川の戦い、ただ戦いあるのみ。我らは浅井を攻める。徳川軍は朝倉に当たる。地獄で誘うな。朝倉軍は数で挟む。まずは耐えよ。 耐えた先に何があるのか。敵将撃ち取ったり。わしが次の敵将撃ち取ったり。海の僕を褒めおこう。 朝倉軍に奇襲をかける。休まさ恨みだ。朝倉を攻めよ。忠勝は中央の砦を攻めよ。我らは奇襲を悟られぬよ。敵前線を引き攻めよ。 いざ尋常に勝負。いざ戦わん。進め。長政を追い込むも含め奴らを疲弊させる。一番それがしは負けられぬのだ。 あのうるさいゲロ、さっさと蹴散らすのじゃ。敵将撃ち取ったり。わしに過ぎたる者とはお主のことよ。いざ尋常に勝負。敵将撃ち取ったり。 褒めをこう。朝倉義景、石頂戴する。ゲロ、いつの間に。この機を逃すな。進め。 普通に強えな。長政の勢い、あたりからずってやつじゃな。
今長政と戦っているバカを見る疲れもなよくしょう打ち取ったり間違いすぎたる者とはお主のことよまだだ昼間で進め我が一点も絞らぬあれ
ったり。わしの過ぎたものとは、お主のこと。マサ様の邪魔はさせません。なんとぞ、援軍を。この程度では満足できない。今はこれまで。浅井長政、これが最後の攻撃だ。いざ尋常に勝負。なんと、もうここまで突破されたか。敵将、討ち取ったり。わしに過ぎたる者とは、お主のことよ。わしはよく家臣の我が首、見渡してみや。敵将、討ち取ったり。何気にやるね。まさかは撤退した。これより織田の救援に向かうぞ。すまない、助かった。止まるわけにはいかぬ。敵将、討ち取ったり。本多忠勝の武が姉川の決戦を勝利に導いた。その様は三国志の豪傑張飛に例えられた。だが帰国した徳川家康を危機が襲う。甲斐の虎武田信玄がついに立ったのだ。家康は三河武士の意地をかけ信玄の上洛を阻止せんと突出。信玄の背後を急襲する。しかし信玄はそれを予測しきっていた。三方ヶ原に待ち構える武田軍に家康は絶体絶命の危機に陥る。主を救うべく忠勝は信玄に立ちはだかった。死戦場に死に、戦場を生き抜く者なり。愛には三方ヶ原の戦い、あ
ただ戦いやるのみ。信玄の策にかかり七人をおびき寄せられたか。この上は討ち死にして三河武士が意地を見せんか。無言。そは抱きすべき犬死になり逃げ延びられよ。未来がために。敵将討ち取ったり。わしに過ぎたる者とはお主のことよ。この戦勝ち目はない。我らも引くぞ。
敵将討ち取ったり。わしに過ぎたるものとはお主のことよ。
敵将討ち取ったり。もう引くよ。すでに徳川に上洛阻止の力はないしだ。なんとか逃げ延びたか。どうやら全てを逃がす。徳川家康は三方ヶ原の危機を脱した。武田信玄は上洛途上、天下を前に病に倒れた。その後、織田信長が戦国に覇を唱えるが、同じく天下を前に本能寺の炎に消えた。信長の死後、徳川家康は北条と同盟、信州を藩都に入れるべく兵を進めた。これに対し信玄の目と呼ばれた戦巧者真田昌幸が上杉軍と共に立ち塞がる。忠勝の豪遊と信玄を継いだ真田の軍略が今昌幸の居城上田で激突戦としていた。死の本分どなり、知略謀略枝葉に過ぎず。第三話、上田城攻略戦、ただ戦いあるのみ。
頭がここにおる。大勢で体勢を立て直せぬではないか。何を言う、我ら救援要請に応じたのみぞ。もしや真田の策、あれは神川。まさか真田め。戦わん。
ち取ったり。おお、やりまするな。今の若者、実直で好感が持てた。戦が終わればまた会いたいもの。上田城の戦いは徳川軍の勝利に終わる。徳川と真田には我がなった。その後天下は信長の敵を討った豊臣秀吉のものとなるが、やがて秀吉は病没する。こうした中、家康は天下を安寧に導くべく満を持して天下取りに立つ。これに反する石田三成は家康を討つべく挙兵。三成率いる西軍と家康率いる東軍が久瀬川で激突した。これは決戦を占う前哨戦。西軍指揮官島左近は巧みな傭兵で東軍先鋒を誘引し殲滅戦としていた。戦線万戦を戦うも死に軽んずべき戦なし。第4話、久瀬川の戦い。ただ戦いあるのみ。味方が敵に囲まれています。このままでは。止めた。いや、味方を救い出すぞ。わかりました、父。さあ、お楽しみでいこうかしら。敵将、討ち取ったり。さすがは父上、お見事です。そして参る。お見事でございます。
さい。こちらからも攻めるぞ。立花に続け。いざ尋常に勝負。敵将打ち取ったり。押して参る。はい。
勝負。勝負を取ったね。素晴らしい。お見事です。失うわけにはいかぬ。畳みかけろ。正気をつかむのだ。我が首見事取ってみよ。巧妙な大将とお見受けする。危残念だが、我らの勝利だな。味方の士気も上がるだろう。思いやり、すべてを逃がす。久瀬川の戦いは本多忠勝が属する東軍の勝利に終わった。東軍はこの勝利を決定づけるべく、西軍はこの敗北を挽回すべく関ヶ原の地に進出。決戦を見据え睨み合いを続ける。幾多の戦場を共にした愛僧トンボ切りを手に、忠勝もこの戦国最後の戦場に立った。敵は死の友、友との名残惜しまん。第5話関ヶ原の戦い、今はただ戦いあるのみ。
太平の世を作るためこの決戦に勝つ。我が槍よ、今日が別れの日だ。戦場に一花咲かせ、最後の名残を惜しまんか。小早川はこちらに寝返る手はずになっておる。それまで奴は捨て置き、まずは地固めをせん。勝つ方に味方せねば意味がない。徳川殿が優勢になるまで待ってみよう。押して参る。つなり目をぶちのめしてくれ。福島の大松を、こう焦って突出しすぎておる。ここであの二将を引くのは、勝利をつかめる。我が首、見事取ってみよう。大津は物騒だね。まあ、こっちにも大津はあるんですかね。今、大津を全て失うわけがない。敵将、討ち取ったり。わしに過ぎたる者とはお主のことよ。敵将、討ち取ったり。さすがは父上、お見事です。これでは徳川四天王とやらも大したことはない。出してまいる。敵将、討ち取ったり。わしに過ぎたるのはお主のことだ。そろそろ徳川殿に味方せねば。だが世の人に裏切り者と生まれとはない。まだ迷っておるか。全員、松尾山から小早川を銃撃せよ。敵将、討ち取ったり。さすがは父上、お見事です。無様だな、裏切り者。勇猛で知られた二将が敗れるとは。すまない、助かった。いざ尋常に勝負。アラム、天の騒乱あれ。見事だ。
参る。将、討ち取ったり。死に過ぎた者とはお主のことよ。耐えるのだ。何とぞ援軍を。わしは良き家臣を持ったもの。貴様を倒す。倒して私の行くべき道を行く。そうなく将棋の力と変えて戦うようである。全軍出陣。関ヶ原に義の旗印を打ち立てよ。うわっ！
お見事でございます。命お見事です。何とぞ。我が部天も将来あれ。お互いの輝かしい未来のため、決着がかかってこい。石田殿、覚悟されこれは死ぬ瞬間まで諦めない。最後まで木のため敵将討ち取ったり。この槍全てを奪う。我が長年の戦場の友よ、お前も行け。戦国と共に。